夏になると、いびきが悪化するって本当？夏だけいびきがひどくなっていませんか？実は夏は、いびきが悪化しやすい季節です。原因 ①、エアコンの乾燥。鼻や喉が乾燥すると、空気の通りが悪くなり、いびきにつながることがあります。原因 ②、鼻づまり。冷房やアレルギーで、鼻が詰まると、口呼吸になりやすくなります。原因 ③、飲酒。夏は飲酒の機会が増えがち。お酒の飲みすぎは、喉の筋肉が緩み、いびきが出る原因になります。夏だけいびきがひどくなる場合は、まずは寝室環境や生活習慣を見直してみましょう。また症状が続く場合は、早めの治療がおすすめです。